しゃみで警察沙汰、信じられないけど、イギリスで運転中にくしゃみをした男性。なんとその瞬間、目を閉じて前方不注意となり、軽い事故を起こしてしまい警察対応に。本人はただのくしゃみと主張したが、安全運転義務違反に。実は運転中の一瞬の油断でも責任が問われるのが交通ルール。だからこそ対策が重要。知らないと損する珍事件。どんどん紹介するのでフォローしてね。